皆さん、こんにちは。以前投稿した動画で、ブライブと敵対したらどうなるのか、というようなものがありましたが、その時、改めてブライブの強さを目の当たりにしました。この強さをもってラニに従っているのだなと感心すると同時に、ある考えが脳裏をよぎったのです。同じ獣の血が流れている者同士戦わせるとどうなるのだろう。今回は、このオークマとブライブを戦わせてみようと思います。まず、オークマを起こします。めっちゃ壁壊れている。そりゃあ気持ちよく寝ている時に刀で切られるとそうなるわな。クマをあらかじめ敵対させたブライブの元へ誘導。視認せずに主人公に気づいているのは、鼻と耳が効くからでしょうかね。さあ、両者ともやる気満々。世紀の戦いが今、始まろうとしている。反狼のブライブとオークマはどちらが強いのか。オークマが賢者タイム。ほら。戦え。さあさあさあ、野生の血がたぎってきた。試合開始。早速吹き飛ばされるブライブ。そして主人公に向かってくる二人。そう、彼らにはお互い戦う理由はない。むしろ、二人とも主人公に殺意を抱いているのだ。それでも、私は諦めない。お互いにしっかりとダメージは通っているので、私が仲介役という立場になり、間接的にお互いの攻撃を当てさせるのだ。主人公への殺意が大きい方が勝つ。そんな戦いだ。そして、願うなら決着がつくまで生き延びたい。思いのほか、両者の殺意が大きすぎて。私は常におねろり、お願いローリング、状態なのだ。おっと、ここでブライブ戦士、オークマをひるませた。もちろん、致命攻撃はせず、主人公を切りつける。この構図、めっちゃ上等感出てる。ほら、戦え。いいぞいいぞ。いい具合になってまいりました。ここでオークマの怒涛のラッシュ。ブライ選手も負けていない。しぶきだなぁ。ブライブ選手、吹っ飛んだ。おっと。ブライブ選手、ご速にも回復した。なんということでしょう。真剣勝負にもかかわらず、回復しました。いや、これもある意味真理なのかもしれません。半分獣でありますが、半分は人間。彼はあくまで人間としての知恵をぶっ壊して、回復という行為を行ったに過ぎない。どうして彼を責められようか。
いまいち大熊選手の残り体力がわからない。もう一匹の熊が目に入ったが、見なかったことにしよう。ここで大熊選手、賢者タイム。この戦い、果たしてどちらに軍配が上がるのでしょうか。やめてください。あと回復約4つしかないんです。おっと、ここで勝負に決着。勝者はブライブ選手。ブライブ、体力マックスで草。大熊選手が持ち前のリーチを生かし、有利かと思いましたが、ブライブ選手の回復がまさかの逆転を生みました。ということで、反動ブライブ VS 大熊はブライブ選手の勝利。私は逃げます。ご視聴いただきありがとうございました。またどこかでお会いしましょう。